大家好，又是我和全素閒 Soko です。喜欢日本服饰漫画的朋友请注意，今集我们先来到这一家名为美农行的和服店，有80年的历史，是三代渣家名古屋的老铺。今日店主加納榮治先生会为我们介绍浴衣的正確做法。もともと浴衣っていうのは、はい、お風呂上がりに着るこうバスローブ的なもの、風呂に入った後に羽織ってタオルガガ代わりに使ってそのまま過ごすもの。之前的日本人就冇用毛巾嚟擦身体嘅嗰个文化だと思うんです。で浴衣を着てという。原来系咁。なるほど。それがだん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 時代を経ていく中で、最近では真夏に着るファッションとしておしゃれで着られる方が増えてきたっていうのは、由名古屋站搭地鐵就可以找到聞名全國的古著天堂大帥昔日是售賣二手和服的地方，因為租金相對便宜，吸引了一班潮流觸覺敏鋭的年輕人在這裡開業，逐漸就發展成時裝賣的朝聖地。今次我会带大家去探访一位古着达人，帮我由头到脚进行大改造。佢就是高崎美月小姐。今日どういうところに引きつかれた？やっぱり年代とかもいろいろあると思うんですけど、やっぱり今の現代にはないデザインだったり生地の風合い、でそれが海だったり年代を超えてこう国境を越えてやってきて、その出会えるっていうのがやっぱり嬉しいですね。なるほど、はい、哇真是花多眼亂啦，每件衫都各有特色。じゃあこの夏なんかおすすめの商品とかってあります？男子にこれ着てほしいみたいな。いやもうショートパンツを履いてほしいです。あのすね毛めっちゃ多いんですけど毛は関係ない。正所謂人靠衣裝，難得有古著達人教路，當然要請他為我改頭換面，打造一個國際巨星 feel 的 Soko。 哇，僕このズボンめっちゃ好き。專登印咗呢個 T シャツ，咁增加咗好獨特嘅國際巨星氣質。あとこのシャツが好舒服ですね。この生地がすごい気持ちいい。気持ちいいです。こちらのカバンも可愛いですね。はい、こちらはもともとのワークエプロンといって、作業するとき用のエプロンなんですけど、それをお出かけ用として使ってもらって。啊，咁改裝成一個小袋咁樣。可愛いですね。可愛いです。いや、国際巨星完成しました。ありがとうございます。ありがとうございます。喺呢幾日嘅旅程，我發覺名古屋呢個地方有佢熱鬧忙碌嘅一面，另一方面又俾到人一種鬆容舒適嘅感覺。嚟到日際嚟親自發掘佢更多嘅一面啦～